はい、どうも皆さん、こんにちは、ミザでーす。ういうい。ということで、本日はですね、アンドユーの配布、改めて見ると、バチクソすげーということで、まあ、生放送と被って、アンドユーの中編が公開されたんだけれども、まあ、その際にですね、皆さんご待望のやつがありましたよね。それがこちら、エクスムンデュス、純然たるコンパク交換ということで、何を言ってんのかよくわかんないんですけれども、はい。こちらの、十賢者お手軽加入セットみたいなやつは、セフィラ玉髄プラス、クォーツセットってやつが交換できますよっていうのが、まあ、中編のクリア報酬で提出されてたんですよね。はい。で、まあ、ここのアイテムまでは分かってたんですよ。セフィラ玉髄とクォーツついてると。で、じゃあ、十賢者加入応援セットって、何がもらえるんじゃらほいっていうのが分かってなかったんですよね。ああ、加入すんの楽なんだね。うん、オッケー。オッケー了解。みたいな感じだったんだよ。そう。なんだけど、その内容がバカえぐい。ちょっと見てみよっか。これ。獲得アイテムは、まあ当然のごとく、セフィラ玉髄。うん。で、アストラ320、イデア80、セフィラストーン140、ベルム文書580、ヘイズ90、エレメント100、マグアニ30、メデュアニ30、バールアニ30、二次聖章100、聖章会100、苦境の証3、ウリエルのアニマ20、銀手の輝き5、マグアニ10、アクイラフラグメント30、最高の水晶100、高度の石片50、ジェネフラ80、四電核10、ベスティアフルーツ50、ということで。皆無見てこれなんだけど。量えぐくない？特にここだよね。まあアストラ320、イデア80、このあたり結構嬉しい人多いんじゃないかなって思った。まあここじゃあどっち交換するのって話なんだけど、結構みんなさ、いやニューワールドクォーツだよねみたいな感じで言ってたけど、こっちの見ちゃうと揺れるね。全然。そう。一応アーカルムのニューワールドクォーツなんだけど、このニューワールドクォーツに関してはここら辺のアイテムとも交換できるようになってて、どこだっけな、イベントアーカルムの転生だったかな、あこれですね。まあ、ここの、ね、ニューワールドクォーツ自体も一応こっちに交換できるんだけど、まあアストラ交換するにしても、まあ、50個だから200個だよね。え5、4、20、そうだよね、200個とか、まあイデアも1個で2個と交換できる、うん、っていう感じになってる。フラグメントも1個、1個と1個が交換できるようになってるんだけど、まあ総量で見るのであれば、こちらのアンドユーイベントの、ちょっと待ってな、アンドユーイベントのこっちの方が多いっていうような感じになってますね。はい。まあだからこれ思った以上にバカ量多くてビビった。正直これどっち交換した方がいいのかなっていう意見あると思うんだけど、まあ古戦場の進行状況とか、まあ自分のアーカルムの進行状況とかにもよるけど、まあ俺みたいにアーカルムゴリンゴリン、確かこれ交換したら、これを交換したらちょうどなんかアーカルムの転生のやつが全部交換できるよみたいな人も出てくるぐらいなんだっけ、うん。まあだから、アーカルムの転生、バシコーンやってて、もう砂箱やりまくりみたいな人は、こっちの方を取った方が美味しいんだけど、まあ俺みたいにね、適当こいて、砂箱やってるようなタイプの人は、まあニューワールドクォーツ、だだ余り。まあ俺の場合は300個余ってたんだけど、今ね。そういう感じで言うと、まあ皆無加入応援セットとか、持ってた方が幸せになれるかもしれないなっていうような感じだね。うん、まあということで、こちらの新アイテム、内容が発表されてなかった。このエクスムンディスが、そう、エクスムンディが、ちょっと、内容的に発表されてなかったんだけど、これ中身見てみたらバカエグかったっていう、そんな動画だね。まあちょっと今のうちに忘れないうちに交換しちゃった方がいいかもね。もう俺は交換しちゃおうかな。俺は交換しちゃおうかな。はい。ちなみになんだけど、この下の方の、セフィラ玉髄クォーツセットを絶対交換しなきゃって思ってる人に向けて言うと、ほら、アンドユーの後編だね。アンドユーの後編のクリア報酬で、一応ニューワールドクォーツがさらに100個っていうね。さらに100個交換できる。プラス混合賞ももらえるっていうイベントがありますので、まあ、こっちに、ニューワールドクォーツ部分をかけちゃってもいいかもしれない。うん。
まあ、ニューワールドクォーツは古戦場やればやるほどね、いつか手に入っていくアイテムになりますので、まあ、ゆっくりやる、のであれば、10賢者、加入セットを交換した方が、俺は幸せになれるかなっていうふうに思います。はい。まあ、ただ、もうそんなん、そこら辺のアイテムなんてね、砂箱やれば集まりますからね、っていう風に思える、心の強い人であればニューワールドクォーツを選択した方が固有アイテム、ニューワールドクォーツ自体がね固有アイテムで古戦場限定、ん？古戦場限定？まあ、ちょっとなんかレアなアイテムになってますから、はい、そこら辺を考えると、ニューワールドクォーツを選択した方がいいっていう選択状況になってます。はい、まあ、個人的には10賢者加入セットをやった方が、まあ、ニューワールドクォーツ100ってのも発表された上でね、考えるなら、まあ、10賢者加入セットを交換しちゃった方が俺はなんかグラブルをまったり楽しめるんじゃないかなって思ってますけど、どうでしょうかね。はい、まあ、何せよ、交換とか、忘れずにやっておきましょうという話でございました。はい、残念ながらお世話でございます。またお会いしましょう。じゃねん、バイバイ。